たよ。今大丈夫？大丈夫だけど、どうした？私が結婚したい人って伏瀬野さんなの。こんな田舎じゃ出会いなんてないでしょ。お姉ちゃん、なんか言うことないんですか？幸せになれますね。ずるいな自分だけ。私たちのことが許せないで。俺だって辛いんだよ。いちいち裏読むのめんどくさいんだけど。言いたいことあるならはっきり言ってもらっていい？この町で一生暮らさなきゃいけないんだ。ドラマみたいじゃないですか。吐き気すんだよ。勝手に幸せになってくんだよ。思ったりたこと言ってんじゃねえよ。せめてはせよちゃんって忘れ方見つければいいだろ。忘れ方だったら教えてよ。私より幸せになろうなんて絶対許さない。